誠にありがとうございます。お車でご来園のお客様にご案内申し上げます。駐車場の精算機は5000円札、1万円札はご利用いただけません。両替は北パークセンターもしくは南管理棟にて事前にお済ませくださいますようお願い申し上げます。また、お手帳割引をご利用のお客様、出口ゲートでは割引処理ができません。出庫される前に北パークセンターもしくは南管理棟へお手帳と駐車券をお持ちくださいますようお願い申し上げます。本日のご来園誠にありがとうございます。